こんにちは、川瀬直美です。飛鳥民族資料館では、ここ飛鳥村に伝わる農具や民具を展示しているほか、村の歴史や年中行事などを紹介しています。入り口横のかやぶき屋根の民家まがみ荘は、村内にあった建物を移築したものです。江戸時代に建てられたもので、室内や庭に当時の暮らしの断片を見ることができます。